何？どうしたの？まさかまた砲撃？でもよ、周りには何も見えねえぜ。キャー、沈む。沈む船からは逃げないとダメだな。しかし、チッ、もう追ってきたのか。貴様ら逃がさん。あなたも創生力を狙う俗物と変わらんな。かつての兄タナトスの面影はもはやない。俺をそこらの有象無象と一緒にするな。その創生力は原因で天上界が消えた。地上で使えば地上も消えるかもしれん。ならば封じるのみだ。それが地上のためだとなぜわからんのだ。地上のためという言葉は免罪符ではないぞ。待ってよタナトス。地上を守りたいのは僕らも同じなんだ。僕らも教団や枢密院より先に創生力を手に入れないといけないと思ってる。ねえ、協力できないかな。協力だと？いいだろう。ならば貴様らの脳みそを引きずり出させてくれ。記憶は必要だが転生者はいらん。忘れたか、貴様らが天上界を滅ぼしたその罪の重さを。やはりあなたはもうあの心優しい兄タナトスではないようだな。ヒプノス、貴様は地上の素晴らしさを認めなかった。愚かな弟のままのようだな。転生者なぞ皆殺しにしてくれる。ならばまず己を殺してはどうだ。お前も同じ転生者だろう。勘違いするな。俺は転生者ではない。俺はタナトス本人。地上を愛し続けながら悠久の時を生きてきたのだ。そんな、ではこの方は神？ただ者じゃなさそうだったけど、まさか神様だったなんて。手加減はいらんぞ、転生者どもめ。己が犯した罪、死をもって償ってん。邪魔だ。真空保存する気。
勝負あったな、ガードル。いいだろう。さあ殺せ。死んで地上人に生まれ変われるなら、それもまたよし。俺もまだ甘い。今日ほどこの銃の引き金が重いと感じたことはない。ねえリカルドさん、ガードルさんの目的は私たちと同じなら、きっと力を合わせることができるはずよ。そうでしょガードルさん。ふっ、哀れみか小娘よ。ああ、なんだこの音。我が一族のものだな。おのれ、何の真似だ。ガードル、お前はもう時代遅れなんだよ。地上を守るだと？我らの力、金や権力のために使わなくて何の意味があるのだ。おのれ、スミスにあたりにそそのかされたか。今日よりオズバルド様が我らグリゴリの里の王者となる。そう、我ら一族が表舞台に出られる時が来たのだ。この愚か者め。見たか、神すらも殺すこの力を。貴様らもすぐ後を追わせてやる。貴様、棺桶はその鉄くずで構わんな。クズにはクズがお似合いだ。抜かせ。